これは遅いぞ、オリバー。あなたたちが、そう、我々が世界の管理者エルダードゥークだ。漆黒の魔導士、お前の同一体であったな。奴の絶望を生み出したのはこの不完全な世界だ。だからこそ決断したのだ、この世界をもう一度終わらせると。それともお前はこの二の国が救うべき世界だと思うのか。お前は二の国の代弁者として世界の価値を証明できるというのか。さあこちらへ、話を聞いてあげましょう。オリバー、大丈夫、僕は世界を終わらせない。みんなこの世界で精一杯生きてるんだ。終わらせるなんて絶対にさせない。お前のような子供が何を。第二の反逆者シャザールも組みした予言の少年、いかなるものかと思っていたが、そう、我々は世界の管理者なのだ。我々の決定によって世界は導かれていくのだ。違う、これはあなたの心が作り出した幻だ。消えた。オリバー大丈夫？おい、どうなってんだこれ。シャザールの言葉で気づいたんだ。女王は自分の世界ばかり見てるって。つまりあの評議会は灰の女王が作り出した幻。女王の強すぎる魔力が幻を実体化したんだ。いや、ちょっと待てよ、肝心の女王まで消えちまったぜ。女王も幻だったんか。違うよ、本物の女王はいるよ、この奥に。女王陛下の間ですぞ。聞いているのですか。無礼であります。オムス、もうよい。わっ、知っているのだろ。彼もまた私の記憶から生まれし幻。そう、全ては妄想だ。久しぶりだな、ココル。お前もまた私の。レイナス、どうして、どうして世界が終わらないといけないの。完全ではないからだ。人の心は弱い。私もかつて深い絶望に飲み込まれた。だが孤独の果てで私は手に入れた心の強さを、世界を作り変えるための力を。何を言うてんねん、そんなお前勝手すぎるぞ。うん、そうだよ、世界はあなただけのものじゃない。自分の思い通りの世界が作れないからって、そんな理由でみんなを消してしまうなんて許せないよ。ダメだよ、ダメ。黙れ。うわ、世界は私が作り変えるのだ。あくまで私に歯向かうのであれば、弱き心のまま苦しみ続けるがいい、永遠に。なんやこれ。オリバー、あれ。おいおいおい、なんだあれ。変貌している。レイナス、この世界は絶対に終わらせない。なぜ、どうして世界はやり直さなきゃならないの。それが私のなすべきこと。違うよ、やり直す必要なんてない。世界は壊しちゃいけない。みんな前に進むしかないんだ。間違ってたらちゃんと正して、そうやって前に進むしかない。辛くても投げ出しちゃいけないんだ。それが生きてるってことなんだよ。生きてる。一人ぼっちだって
前に進んでさえいればまた一緒にいたいって思う人が現れる。だからココルと出会えた。君の心の一部、そうなんでしょ？そう、オリバーと出会えた。私オリバーのこと好きだよ。ココル、前に進めばいろんなことがあるんだ。出会いだって別れだって、楽しいことだって悲しいことだって、それを受け入れて進んでいく、それが生きるってことなんだよ。オリバーはやっぱり優しいね。あのね、オリバー、レイナスのこと許してくれる？ずっと苦しかったの、どうしようもなかったの。だからココルが生まれたの。でもね、オリバーが助けてくれた。だからね、え、ココルの役目終わったんだよ。オリバー、お別れだね。さようなら。あ、ありがとう、オリバー。あの人が本当のレイナス。はじめまして、皆さん。私は女王レイナス。これが本当の私。あなた方には感謝せねばなりませんね。やっと本当の私に戻れた。あなたが言うように、私もやっと前に進み始めることができそうです。ありがとう、オリバー。これは世界管理評議会、エルダーグループ。評議会？それってレイナスの妄想でしょ？いえ、あれは私ではありません。まさか妄想が実体化したというのは。その通り、我々はお前の自覚を解き放ったのだ。なんやて、女王の立場を持っとるつもりか？つまり独立宣言。全ては私の責任です。みんなを逃げて。ダメだよレイナス、一緒に戦うんだ。みんなの力で評議会を倒そう。さあこの世界に戻っても終わらせてやるわ。新たなる愛の女王よ。ありがとう、皆さん。おかげで私の中に芽生えました。前に進む力、苦しみに負けない強さ、希望という心が生まれ変わったんだね、女王様は。ああ、今度こそ大事にしねえとな、その新しい希望をよ。ええ、過ちを繰り返さないためにも。せやな、魔導王さんもそれを望んどるはずや。お父様も。でも私は償わなければ、この世界のみんなに。でもさ、できることから少しずつだよ。ええ、まずはお花を育てます。お花？この宮殿をお花でいっぱいにするんです。そしてあの頃みたいにみんなに笑顔になってもらいたいんです。二の国のみんなに。レイナス、うん、できるよ。今のレイナスならきっと。はい、その時はみんなまた来てくださいね。
シェリー、もう来てたの？レイラおばさん、毎日早いわね。助かるわだってお仕事楽しいもの。ここをこうしてっと。よし、今度こそちゃんと完成させるからな。見てろよ。ふう。さあ、これから頑張らなきゃな。見守っていてね、母さん。